根岸先生。前住先生、梅宮先生もお揃いで。この間の論文、東西新聞に出てたね。いや、予想外の反響で、大学のプレスリリースのおかげです。根岸研の論文が評価されたんだよ。根岸先生、研究が順調に展開するとデータも増えるよね。管理はどうしてるの？電子ラボノートは実装した？電子ラボノート、学生たちは使いこなしてますが、私はどうもしっくりこなくて、長年紙のノートに親しんできましたからね。わかるけど、データ管理を徹底して研究の公正性を担保するのも PI、 つまりは研究主催者の役目だよ。ただ論文を出せばいいってもんじゃないね、研究課長。我々は研究者だからね、責任はあります。大丈夫です。うちの研究データは助教の山吹さんがしっかり管理してくれているんで。本当に大丈夫？大丈夫です。吸血鬼。山吹先生、ネットニュース見ました？今見てる。だいぶ煽って書かれてるけど、論文が注目されるのはありがたいよね。山吹先生は筆頭著者ですからね。今野さんの粘り強い実験の成果でもあるから。僕は山吹先生のご指示通り実験をして解析のお手伝いをしただけです。三田さんにデータの管理手伝ってもらって助かりました。データ管理も研究の一部ですからね。すいません、ミスが多くて。でも謝辞に名前を入れてもらえて光栄です。論文 SNS でもなかなか話題になってますよ。バズっちゃうかも、根岸研。ほらおー、ほら、すごくない？どうかした？なんだって？うちが不正の疑い？何を根拠に不正なんて。この研究の番人 X って誰なんだ？全く知らないアカウントです。データの使い回しなんてしてないよな。するわけないです。私も責任著者として投稿前にも確認したけど、おかしな点はなかった。査読でも指摘されなかったし。不正はしてないってリプライしましょうか？いや、無視しよう。発信者にレスをする義務はない。ですが、この投稿にリプライやリポストしてる人もいます。捏造、特定不正行為、無責任に話を広げるなよ。山口さん、大丈夫？すいません、昔のことを思い出して。そうか、そうだったね。インターネットは世界中につながっています。このまま不正の噂が拡散されたら、私たちの研究自体が疑われるかもしれません。放置していいんでしょうか？研究主催者として私はどうすればいいんだ？
我々は研究者だからね、責任はあります。公正な研究、研究者としての責任。エイト大学ではデータの保存についてこのように規定されています。研究者等は研究活動の正当性を確保するとともに、第三者の検証可能性を担保するため、実験、観察記録ノート、実験データ、その他の研究資料等を一定期間適切に保存・管理し、開示の必要性及び相当性が認められる場合にはこれを開示しなければならない。今回 SNS への投稿者がどのデータを見てなぜ使い回しだと疑ったのか、その根拠は何も示されてません。つまり現段階ではデータを開示の必要性及び相当性はありません。それでも我々は研究者です。責任ある研究活動を実現するために論文のデータをすべて検証することにします。論文に使用したデータは研究室で共有し保存してあります。皆さん、特に実験を担当した今野さんには負担をかけるけど、備えあれば憂いなし。ここは前向きに対処しましょう。はい。なんか面倒なことになっちゃいましたね。論文の実験の多くは僕が手を動かしたし、生データの取り扱いや解析にも関わってる。実質僕が間違いを犯さなかったか調べるってことだよね。でも今野さんが不正なんかするわけないってみんな分かってますよ。もちろんデータの改ざんや捏造なんてしてないけど、研究の番人 X が指摘しているのはどこかのデータの使い回し。それって故意じゃなくてもありえるよね。なんか思い当たるんですか？あの頃は別のテーマの実験にも追われてて、データの整理が追いつかなくて、記憶が飛んでいるところもある。正直絶対にミスをしてないとは言い切れない。それを言ったら私だって。三田さん、ちょっといい？はい。この実験ファイル、三田さんが整理したのよね。はい。実験名の VRSC アクティベーションのスペル V が抜けてるんじゃないかな。あ、スペルミスだ。すいません。些細なことだけどスペルが違うとデータ検索に引っかからなくなって後で探せなくなることもあるの。気をつけます。すいません。私がなんかやらかしてたら、どうしよう。研究の番人 X の勘違いだったらいいんだけど。大丈夫。保存したデータが教えてくれる。そうですか。論文のデータの確認をするんですね。はい。まずは論文の図の元となった生データから確認していきます。全部追跡するのって大変じゃないの？はい。自分たちだけでは手に負えないだろうと、そこで梅宮先生にご相談です。いや、無理無理。私はそっちの専門家じゃないから。いえ、梅宮先生にはまさにそっちの専門家を紹介してほしいのです。データ追跡のお手伝いを頼みたくて。そうだね。梅宮先生は電子ラボノートの推進に長年関わってきたから、いるんじゃない？
うちの大学の研究データの管理部門の人なら。何卒ご協力を。まあ頼んではあげるけど。こちらが今回追跡したいプロジェクトですね。はい。アクセスの権限設定は？プロジェクトメンバー全員が共有されたデータにアクセスできる設定にしてありますが、実際のところ他のメンバーのデータをチェックしていたのは私だけです。私もアクセスはできるんですが、山吹さんに一任してたのが実際のところで。そうですか。便利なのはわかるんですが、操作を覚えるのがちょっと。私の年代だとハードルが高いです。確かに最初は戸惑われる方も多いです。でも研究の再現性を保つにはとても便利なんです。例えばこの操作履歴という機能を使うと、誰が何を保存したか、どんな操作をしたかが時系列で出てきます。こんな風に履歴が残るんですね。ちなみに保存したデータを後から書き換えたり追加や削除をした場合も記録が残ります。万が一何者かがデータを改ざんしようとしても、誰がそれをやったのか追跡できるんです。改ざんなんてしてません。改ざんしていないという証明もできるわけです。ただ研究の番人 X は今のところ論文にデータの使い回しがあると言っているだけで、具体的にどれなのかは指摘していないんです。でも使い回しという表現から考えると何らかの画像を指してるんじゃないかと。そうですか。ではまず論文に使った画像データの操作履歴をチェックしていきましょう。私たちは操作履歴から画像データを誰がいつどのように操作したのか一つ一つ調べていった。問題ありません。さらに画像データに関連する実験ノートを開いて実験の状況を詳しく確認した。これもどうでしょう。これも問題ありません。はい。じゃあこの下のやついきます。今画像。はい。その下いきます。はい。今野くんがどれだけコツコツ実験をしていたのか、これを見るとわかるよ。でも先生、悪魔の証明じゃないけど不正がないことを証明するのって大変なんですね。柳さん。柳くん？柳さんがサブタイプ A の細胞画像 VRSC044-011 を削除している。ですぐに046-003を貼ってる。画像を差し替えた。そうなりますね。この柳さんという方は？柳康介というのは昨年までうちの研究室にいたポストドクターです。アメリカの大学に留学することになって今回の研究プロジェクトには参加してないんです。いや、根岸先生、柳さんは辞める前に一時期僕の実験を手伝ってくれたんです。いい顕微鏡画像を撮るためのコツをアドバイスしてくれたり。そうか、社寺にも名前があったね。はい。柳さんに画像ファイルの取り扱いを頼んだの？いや、でも柳さんが貼ったこの046の一連の画像ファイルは別の実験のもので。
やっぱり046の003はもともとフィギュア 4D サブタイプ B の細胞実験で使ってるものです。つまり同じ画像で実験の中身が違う別のフィギュアを作ってしまったってこと？同じだ。片方はトリミングされてたから同一画像だと気づきませんでした。研究の番人 X が指摘したのはおそらくこれだ。柳さんは僕が貼ったフィギュア 1C の画像を消去してわざわざフィギュア 4D で使っていた画像に差し替えた。なんで？とにかく本人に確認しよう。私はすぐにアメリカの柳にメールを送った。論文の画像について至急確認したいことがあると。おーい柳さん、起きてくれ。向こうはそろそろ夜が明ける頃か。来た。留学中の柳と連絡がつき、オンラインで話を聞くことになった。画像のファイル？はい、具体的にはフィギュア 1C の細胞画像です。ああ、これね。最初に今野くんがドラフトの図で使ってた画像が不鮮明だったから選び直したよね。そんなことしましたっけ？うん。最後にラボで何か手伝いができないかなって。今野くんだいぶ疲れてたし。覚えてないの？あの時だ。相当いい実験結果に仕上がったよね。ありがとうございます。まだ途中ですけど柳さんにそう言ってもらえて嬉しいです。ただね、サブタイプ A に使ってる細胞の写真、もうちょっと並びのいいのはないの？ああ、探そうと思ってたんですけど他にもやること盛りだくさんで。俺が見繕うか。今時間あるし。助かります。そしたらオリジナルの画像データ入ったフォルダ送りますね。よいしょ。あの時サブタイプ A ではなく間違ってサブタイプ B の画像フォルダを送ってしまったのか。今送りました。ほい。よし、これかな。どう？こっちの方がいいですね。ありがとうございます。変えとくね。ちゃんと確認しといてよ。今バタバタしてるので後でやっときます。ごめん。俺が余計なことしたから。いや、僕が送るべき実験データをきちんと確認できてなくて恥ずかしいミスです。
差し替えてもらった画像に関してもちゃんと柳さんに確認しておくよう言われたのに後回しにして放置して申し訳ありません。今野さんだけの責任じゃない。論文を投稿する前に私がデータの使い回しに気づいていれば。それは研究主催者であり責任著者でもある私の役目だよ。二人に負荷をかけすぎた。研究の番人 X が正しかったってことなんですね。そうね。それでこれからどうするんですか？根岸先生がジャーナル側に連絡を入れ、論文の画像に誤りがあったことを報告するそうよ。どこがどのように間違っていてどう修正したいかを。せっかく論文が評価されてたのに申し訳ありません。でもこれは不正じゃないですよね。故意に捏造や改ざんをしたわけじゃないし、誰かの画像を盗用したわけでもない。三田さん、確かに今回の一件は FFP と呼ばれる特定不正行為じゃない。でもね、たとえケアレスミスであってもデータの使い回しが起きてしまった以上、責任ある研究活動とは言えない。でも根岸先生、ルールを分かっているつもりでもミスをしてしまうことはあります。間違いを犯さない人間なんているんでしょうか？そうだね。三田さんの言う通り、人間は間違う。だからヒューマンエラーと向き合うための仕組みを作っていかなきゃいけない。今回は山吹さんが論文に使ったデータを適切に管理してくれていたから、それを遡って追跡することができた。画像の使い回しの経緯も分かった。そして間違いを正す道筋ができた。記憶より記録なんですね。三田さん、ここいい？はい、どうぞ。データの管理のことをうるさいことばっかり言ってごめんね。いえいえ、今度の件で私にも分かりました。データを管理することは研究の大切な一部なんだって。っていうよりマスト。実は前にいた慶尚大学でね、データの改ざん事件があったの知ってる？あ、研究不正の事例で見たことがあります。私ね、その研究室にいたの。え？その研究室ではデータ管理は個々の研究者任せだった。だから同じ研究室にいた私も改ざんには気づかなかった。もちろん不正には一切関わってないよ。だけど一人の研究者の不正によって研究室全体の公正性が疑われ、バッシングもされた。ああ、辛い。今でもトラウマで、考えたんだよね。もっと組織単位で研究データの管理が行われていたら不正は防げたんじゃないかって。それで私たちに？分かってもらえるかな？はい。私はまだ学生ですけど、
研究に関わる人間の一人ですから。ありがとう。ああ、そう。ジャーナル側に訂正を申し出て認めてもらえたんだね。はい。SNS で指摘してくれた研究の番人 X もこれで納得してくれるといいんですが。ああ、するんじゃない。でも細胞画像の使い回しに気がついて指摘してくれるなんて、論文の読み込み方がただものじゃない。すごいですよ X は。普段からうちの研究に注目してくれてるんですかね。ありがたいな。ありがたい。ええ。今度のことで私も学生たちも研究データ管理の重要性を身に染みて感じることができましたから。梅宮先生のご協力にも感謝します。ご協力に感謝。あの研究室は有名になりすぎて誰も注意できなくなってたからな。誰かが気づかせなきゃって思っただけなんだけど。エイト大学では研究資料等の保存期間は原則として当該論文等の発表後10年間と規定されています。質問よろしいでしょうか。はい。この A の別のところに来た場合、その研究室で根岸君、これ覚えてる？あ私が初めて先生の研究に参加させていただいた頃のノートですね。ああ、この実験懐かしいな。先生よくおっしゃってましたね。実験ノートは君がこの実験を行ったことを示す唯一の物的証拠。失敗も含めて実験のプロセスや結果を全て正確に誠実に記述しなさい。第三者が見ても分かるようにねと。ちゃんと覚えてるんですね。いえ、忘れかけていたようです。責任ある研究活動を実現するためには正確で誠実なデータ管理が必要。今回の一件で一番学んだのは私かもしれません。もうすぐ私も定年なんでね、研究室じまいを始めたよ。研究室じまい。過去の実験ノートをコツコツスキャンしてデジタル保存してるとこだ。このノートでやっと20世紀が終わるよ。実験ノート全部。手間も時間もかかりますよね。まあね。でもこれは未来に向けての種まきだから。種まき。私の若い頃は実験ノートは研究者個人のものだという考えがあった。しかしこれは公的な財産でもある。世界中の人々と共有することで私という人間が去った後も研究はつながっていく。100年後200年後、遠い国の研究者が保存されたデータや論文を見て新しい発見をするかもしれないだろう。そのためにはしっかり残しておかないとね。そうか。データの保存は研究者としての責任だけじゃなく希望でもあるんですね。頼みましたよ。